繰り返します。ただいま番組を中断し緊急速報をお伝えしています。隕石のように飛来してきた大型の未確認物体は建物を壊しつつ現在もカスピ町方面に北進中です。芦田町では緊急非常事態宣言が出され、周囲の3区で今も避難が呼びかけられています。該当区の住民は警察の誘導に従ってください。なお自動車道は上下線とも通行が規制中です。車での避難は混雑が予想されます。ご注意ください。本当に始まったのか。君の言った通り、あの映画みたいに怪獣は現れて、こうして僕たちがロボットに乗って戦う。ずっと前から決まっていたことなんだ。ロボットの中。やだ、なんで服が。警告 D 信号接近、攻撃圏内。声、私の声頭に響いてくる。迎撃態勢、戦闘情報処理開始。近づいてくる。どうやったら動くのこれ。聞こえるか冬坂君。コート先輩、なんで先輩が。どうして君が関ヶ原の騎兵に乗っている。まさか先輩も A 君と同じ未来人。今はそんなことを話している場合じゃない。分かっていないようだな。そこはもう D の攻撃圏内だ。私戦うために来たんです。でもこの操縦席には何もなくて、このロボットうんともすんとも言わなくって。時間がない。最低限説明する。騎兵は頭で考えて操縦するようにできている。君の頭にもう一つの体がつながるイメージだ。やってみろ。できるはずだ。こうかな。動いた。何これ、頭がザラザラする。変な感じ。脳内のナノマシンによるリンクシステムだ。騎兵からの情報も直接脳へ送られる。自分の声のように聞こえるはずだ。とにかく今は戦いながら慣れるしかない。動けるか。はい、歩きました先輩。もう来るぞ。さっきから視界に何か開いて邪魔なんだけど。それは兵装の表示だ。ともかくそれを使って目の前の D を処理するんだ。どれが何だかわかんないけど。ここに攻撃が来るの。攻撃範囲内。頑張らなくちゃ。私だって当たった。もう大丈夫。あっちにも怪獣が。待て。戦闘では状況に応じた兵装の使い分けが重要となる。一箇所に集中しているなら多連装ロケット砲が効果的だ。ほうれん草じゃなくてどれ。表示を見ろ。装備は肩だ。意識しろ。肩、これのことかな。どうしたら。当たり。これでどう倒せて。倒せた。冬坂君、退避できるか。
背後からさっきよりも大型の D が近づいてる。どこに？冬坂君、15番の後部排気システムにダメージが。13番機兵起動。冬坂君の近くに騎兵が転送された。誰だ13番機です。今から冬作さんを援護します。クラベ、ここへ何しに来た？この街をセクター3のようにするわけにはいかない。泉、いや記憶が戻るわけがない。確か夢ではこうやって行けそうだ。応援が来るまで待て泉。違います。僕はクラベ重郎だ。うまくやるんだ。やってやる。